どうやら全部しかし、少なくとも奴らの中、まさか邪悪の力が。おそらく、もしかして。そうかもしれない。よし、先を急ぐぞ。私の魔力をもってすれば、こんなものです。進撃を続けるレヴィンたちは、キルヒナーが守る古城の城。
まさに鉄壁。王子、だろうな。それじゃ派手に行きましょう。ああ、これを。敵の増援部。かの者に力を。かの者を守りたまえ。この者に力を。かの者に力を。敵が攻撃を再何度やっても。死ね。これに耐えられるか。覚悟。どうやら敵は注意して戦った。かの者の剣となれ。行くぞ。